武器気持ち悪い。めちゃめちゃ動いてる。すげえ気になるわ。なんかカヤ様に一言、ババアにも一言言いたいけどな。先にババアに会うから。まあ、パーヤ様でもいいんだけどさ。パヤパヤ。あ、ババアいね。そしてなんか意味わかんねえのが置いてある。じゃあパーヤ会うか。ババアいなかったし。おい。おい。おい。あんま変わってねえな。おい。久しぶり。タウロ、誰だよ。もう抜いて興味深いです。さすが族長さんですね。族長さん。大会は急に族長の座を譲られ、ババアね。答え切れず受け入れてしまっただけでも、うん、断れないんだろうな。よう、久しぶりだな。おー、よろしく。でもちょっとババアの、ババアの傘結構でげえな。違和感すごいわ。ジェル様、またまだ行方不明。あいつ、いつも行方不明だからな。私は確かにゼルダ様にお会いしましたよ。天変地異のすぐ後。あいつ、消えた後にここ来たの？ワープで。ウィユ、輪っか遺跡には決して近づかぬようにと。まあ、浮いてんのおかしいもんな、あれ。ゼルダ様、すぐに立ち去られたので、詳しい理由はお尋ねできませんでしたが。まあね、怖えよな。いつ落ちてくるか分かんねえから、怖えよ、これ。やっぱりリンク様が間違ったことをお話してると思うでしょ？ご紹介をお送りしました。なんか寝取られみたいでやだな、タウロ。私からお願いしてこの村に来ていただいて、ね、お前、あれだからな。敬語な。リンク様だからな。タウロ。前髪が見えねえ。前髪じゃねえ。顔が見えねえ。はあ、かかりこ村でしか確認できてやぞ。じゃあ俺が行くか。といってもあれだ、リーバルトルネードねえから行けねえんだ。どうしよう。それら賢者など全然わかんねえ。はあ、宙に浮いてる遺跡にも賢者のこと。ああ、石板ね。はあ、普通に僕たちがお会いしたゼルダ様とリンク様、ああまあね、同一人物じゃないかもしれないからね。意味が分かるまで。ああ、そっか。どうしよう。特に、タウロの人物名鑑はいらねえな。おい！こら、そこだけ。めっちゃ怒られた。勝手に入ろうとしたらすげえ怒られたわ。どうやら君は話を聞いていないの。はいはい、分かった分かった。あれ、ババアいなくね？あいつどうした？消えた？ババア悲しいよ、俺。なんだ？なんだこいつ。え、どうしよう。ここでもなんか別に、あんまやれることはなさそうだよな。だったら俺ゲルド行きたいんだけど、ゲルド。ゲルド行きてーよ。やっぱ遠いんだよな。行けるかな？ちょっと頑張ってみるか。いや、初の差どうでもいいんだけど。なんか、やばくね、ここ。あれ？ここあれじゃ、あれ？ここ、なんか女神の泉とかじゃなかったっけ？え？あ、剣？あ、なんかいる？あれ？おい！あ、終わった？これ登れないよな。あ、やばくね。ちょっと待って、やばくね、これ。ちょっと待って。寄付可能かな？料理もないもんな。これしかないもんな。見るか、とりあえず。大丈夫かな、これ。あなたは何？あ、竜か。あれ、耐えられない、サバさん。あ、やばいっすね。まだ暗っ。ちょっと、お前。ほら！あ、なんか、もらった。なんかもらったけどさ、帰れねえんだ俺。あ、待てよ、これあれじゃん。ここでなんか見つけたけど、ちょっと待て。これでワープで帰れば
ネルドラの鱗ゲットってことでしょ。やったやったなんかゲットした、ラッキー。してもスタミナが少なくてマジで不便だわ。何ここ、なんかいる何あいつ、ゴブリンみたいなやつ、何あれ、うおびっくりした。ちょ、毎回これびっくりするからやめてくれや。何なの、うおー来たー、長っ、ちょっと待って、リーチが長いぞこいつ。出てきた、あ弱っ、意外と弱いぞ。シャー、うしゃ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 、ちょい、ホラーゴブリン、あホラブリン、洞窟の中に住んでる森ブリンってこと。おお来た来た来た、ぴょん、あーリンクって、あいた、赤く染まる月よ、いや悪役っぽい。何時の光がこの地を照らすとき、魔物どもの魂再び肉体を取り戻す。さながら古の大戦のごとく、ちょっとかっこよくなってんだけど。再びこの地を席巻する、ゼルダかっけー、リンクじゃないないの、かっこいいわ。こことかなんかライネルいたとこだよな、今回もいんのかな。なんか武器が弱すぎて勝てる気一切しないけど、覗いてみたいな。よいしょ、なんか違うのいる、え？めちゃめちゃ強そうなんですけどなんかゼルダじゃねえよこんなん、ドラクエだよもう。どうしよう、ちょっと戦いたいちょっと戦ってみたいけど、俺の魂の武器たちこれだぜ。倒せんのかな、めちゃめちゃ買ってみたい。え、グリオーク、ライデングリオーク、でも何もできなくて、うっ、雷が降ってくるのか、何もできなくない。でも何か飛ばして、何か飛ばしてきてる、え飛んできてる、ちょっと待って、うおうわっ、ちょっと待って、うおー、ちょっと待ってくれ、それは聞いてないってばよ、嘘でしょ、どうすんのこれ、うおー、大丈夫、問題ない問題ない、ちょっと待って、そんな飛んでたらずるいって、弓一本しかないんだよ、どうすんのこれ。てかそもそもこれ目玉をさ打たないとさ勝てなくない、あべ、あ終わったわ。でもなんかとりあえずなんとかなってんな、どうするよこれどうすりゃいいんだよ、あーあああ、とりあえず目玉打たないとこれ何にも始まんないよな。なんかない？トーレルーフとかで。よし！壁、壁尻。え、どこ行くの？やつ、え？おら！ランダム食らった。うおー！え？全然減ってねえ。無理じゃん、こんな。うおー！待て待て待て。こんな無理やん。食らえ！あ！いや、これは無理よ。頑張るとかの問題じゃねえ。まあ、弓矢の数増やせばなんかいけそうな気はする。あのゴミみたいなダメージだったけど、まあ、ちょっともうちょい矢の数増やしたらでもいいな。なん
かさ、宝箱とかないの？なんか、せっかく来たからなんかかっぱらって帰りたいんだけど。え、なんでこん。ねえ、もう戦う気ないって言ってんじゃん、俺。こいつ、どういう感じで、もうどこまでも来んのかな、これ。どこまでも来る。ちょっと待って。お前の砦はそこだろ。ちょっと危ねえ。今スタミナ切れてんで。どこまでついてくんで、しつこいやつだな。危ねえ。しー。でもそっからはもう動けないでしょ。帰れ。もういや、雨で登れないから帰れ。自分家帰れよ、あいつ。あ、なんか、うまい度がある。もう今、こっちで大変なことが起きてんのに。あいつ、のんきに。荷物運んでるけど、うおー、ほんとしつこいな、あいつ。お、終わった？帰りな、ザコが。